おはようございます。あゆみまして。私の名前はロジン・ウマレスです。ロンと呼んでください。年14歳です。独身です。家族を6人います。友人と兄弟がいます。私はフィリピノの LU コンストラクションサービスと会社で3年溶接と仕事をしていました。フィリピンのラウニョンから来ました。ラウニョンは山がきれいで食べ物も美味しいです。夢はお金を熟して10分を立てたいです。私は働き者で責任があります。日本はきれいです。どうぞよろしくお願いします。